んにちは、文芸評論家の三宅佳穂です。今日はですね、信じられません。本当に松井玲奈さんが来てくださったんですよ。ありがとうございます。どうも松井玲奈です。本当にありがとうございます。すごいありがたいです。いや、呼んでいただいて私はありがとうございます。もうちょっと本当にご存知の方も多いと思うんですけど、私もともとアイドルが好きでして、それの本当に始まりが松井玲奈さんの未だに忘れられない3月のライオンのなんかこう載ってて、はい、グラビアですよね。そうなんです。はい、で、地球上にこんな可愛い方がって思ってそこからやってよかった。いやもうずっとブログも読んでて、もう場面も読んでて、卒業されてからもずっと読んで見たりしていたので、本当に生きててよかったなって思いました。1万年ぶりぐらいにモバメっていう言葉を聞きました。確かにモバメ、モバメ、ググタスとかも頃でありましたよね。はい、そうなんです。もう本当にもうちょっとありがとうございますという感じで。でもそれこそ三宅さんが多分本当に最初の方に出されてた本に、私のブログの引用をそうなんですよ。よ。使ってくださってましたよね。本当にキモい話なんですけれども、ワズル文章教室っていう本の中に、松井玲奈ちゃんのもう本当にブログがすごくて、どうやってそのブログの文章がこう構成されているかっていうのを分析するっていう。本当にキモいオタクムーブをかましてしまいました。そんな風に分析されることがあるんだと思って当時嬉しいのとびっくりと何も考えずに書いてたっていう。てか知ってくださってたんですよ。多分本をいただいたんです。多分出版社の方から送っていただいて、そうかも。で見てすごい若かりし頃の私のブログがみたいな。本当にそうなんですよ。なんかブログの当時から文章すごかったですよね。本当にやばい、ちょっと使用前に語彙力がなくなりすぎている本当に。もうただひたすらになんか自分のことを伝えたくて鬼のように書いてましたね。鬼のように頃も書いてましたよね。ずっと携帯を握って多分ブログとかも1日5とか10とか更新して、そのファンの方に直接届くメールも朝昼晩みたいな。そうなんですよね。アメーバブログも更新して、X も当時ツイッターか更新してみたいな。本当にマジで今のオタクの方知らないと思うんですけど、当時の本当にメールのシステムだったんですよね。だから今って LINE みたいなメッセージで届くシステムなんですけど、当時モバメってるメールだからちょっとまとまった文章を1日を1回送ったらかなり熱心な方みたいな時代に、なんかマジ5通とか10通とか、しかもちゃんと自撮りとかも載っててみたいな。全部写真つけてましたね。ね、すごい。もうね、頑張ってました。でもその文章の書く力が本当に今もう信じられないぐらい文章を書いてらっしゃるなって私ずっと見てて思ってて。嬉しいです。なんか本当に世間的には多分松井さんってもうなんか女優のイメージが一番あると思って、多分みんな女優さんとして見てるし、女優さんとしても大活躍されてるんですけど、一方でずっと小説とかエッセイとか出してるんですよ。頑張ってコツコツと書いてます。すごい文字量ですよね。なので今回の新刊が出まして、ろうそくを吹き消す瞬間ですね。ろうそくを吹き消す瞬間、書店さんでめくってみてください。書店さんでめくると文字の小ささにびっくりすると思います。私も自分でびっくりしました。本当ですか？これ何万字あるんですか？何万字ですか？12から13。12から13。ちなみに普通の本は10万字が普通なんですけど、この本とか多分ね 9.5 万か、それぐらいだった。9万字10万字とかそれぐらいが普通なんですけど、13万ってめっちゃ多いんですよね。多いと思います。角川さんから出してるんですけど、その担当の編集の方に一番最初に多分12万字ぐらいでみたいな言われて、あんまり分かってなかったんです。それがどれぐらいの分量になるのか、分かりましたって言って書き始めてみて、あれなんかこれもしかして結構分量が多いのかもしれないみたいな思いながら書いて、できたものを見て開いた瞬間にうわぎっしりってなって、でもそれだけやっぱり思いが詰まっているというか、今の自分だからこそ書けるものをギュギュッと詰め込んだ作品になってるので、本当に頑張って書いてよかったって
ねえ、書き下ろしなんですよね。そうなんです。全編書き下ろしで、普段はやっぱりこう連載をしてから、それに書き下ろしを付け足してまとめて出すことが多いんですけど、今回はもう本当に完全に書き下ろしなので、いやドキドキでした。ねえ、なんか連載じゃなくて書き下ろしで13万字書くことの大変さが本当に大変だと思うんですけど、その仕事ずっとなんかセリフ覚えたりしてるわけじゃないですか。はい、何かしらはしてましたね。ねえ、でもなんか10ヶ月ぐらいで書き終わったって何かのインタビューでおっしゃってて、そうです。多分ぐわっと走り始めてからはそれぐらいでしたね。早いですね、書くの。ね、私ももっとかかったかなとかいろいろ思いながら、思ったより早く。いや、信じられない。いや、というわけでそんなですね、新刊を発売した松井さんに今日はですね、なんと私が聞きたい執筆の時とかに使っている文房具っていうのを聞こうと思っております。文房具、私ロルバーンの動画とかもめっちゃ好きで、この間出されていた。ね、あんなに持って過剰ストックですよね。びっくりしました。本当に見てない方見てください。本当にだから結構文房具とかもこだわりあるのではって思いながら、意外とそんなに出してない気がしたいので、ちょっと今日は使ってる文房具など教えていただけたらなって思っております。わかりました。ぜひよろしくお願いします。いろいろ持ってきました。まず何から何から一番使ってるのって何ですか？一番使ってるのか文房具って言っていいのかわかんないんですけど、あ、やばい、ポップコーンが入ってた。ポップコーン？やだ、ポップコーンが入ってた。可愛すぎる。違う、じゃないんですよ。じゃないんですよ。ポップコーンのカスが入ってた。可愛すぎてもちょっと私の心臓が持ちませんって感じなんですけど。これですね、無印良品のバックインバッグありますね。これが多分一番使ってて、もう本当に今リアルに私が使ってるものが入っちゃってるんですけど、これがあればここに普段使ってる筆箱も入れて、あとはKindle を持っている時は Kindle をここに入れたり、ノートを持ってる時はノートをここに入れておけば、このままバッグを入れ替える時にこれごと全部ガンっていけるので、これだけあればもう全部 OK っていうセットにしてます。確かにバッグ入れ替える時に物なくしたりとか忘れたりとか結構あるので、めっちゃいいですね。そうなんです。でポーチとかにリップを入れたりとかっていうのもいいんですけど、かさばるじゃないですか、地味に。めっちゃわかります。なのでもこの中のポッケの中になんかネイルオイルを入れてたりとか、もうなんかリップクリームを入れてたりっていうので、もう絶対これだけ持っとけば大丈夫っていう風にしてたら、ポップコーンのカスが入ってました。てかリップも可愛いですね。ありがとうございます。可愛い。でもこれ確かにいいな、無印のちょっと買いたくなってしまいますね。サイズもこのサイズだけじゃなくて結構縦長のものもあったりするので、トートバッグに入れるのにもいいサイズだったり、結構いろんな形に対応できるので、すごくこれは使ってます。はい。この中のあれですか、結構そのお仕事の現場行く時とか、普段の生活とかでも荷物って大きい方だったりしますか？小さい方とかありますか？結構大きいですね。そうなんですね。基本的にマチのあるトートバッグを絶対に持ってますね。マチは大事ですよね。マチは大事です。本とかね、多分台本とかもかさばりますもんね。いろんなものを入れてるので、結構大きい荷物が多いですね。無印のポーチ。これです。でこの中に、どれからいこうかな。最近すごいお気に入りが、このちっちゃいロールバーンなんですけど、ちっちゃいこんな小さいロールバーンが、ロールバーンってなんかそれこそ新書とかと同じぐらいのサイズのイメージなんですか？すごい、もう一つロールバーンが出てくる。すごいアニメレスがあるんですけど、これがメジャーのサイズのロールバーンで、これはかなり小さいサイズの。めっちゃ小さい。これ何に使ってるんですか？これが本を読むときに付箋を貼ったり、メモ書きをしたいっていうときに、これに後ろにこうやって付箋を貼ってセットしてるんですね。めっちゃ素敵ですね。こういう風に大きいのだったり、ちょっとちっちゃめのものとか、めっちゃいい。あとこういうちっちゃい付箋をセットしておくと、これを持っておけばいろんな付箋が一気に運べるのと、メモ用紙も入れてるとそこにメモも書いて本にも貼れるし、
あんまりちょっと中は見せられないんですけどこのさっきあとなんか付箋の中にもなんか読み返したいみたいなの書いてたりとかそうそれちょっと後で紹介させぜひてください。ぜひぜひ嬉しい。そうでこれそれこそ三宅さんの、はい、好きを言語化する技術を読んだ時に、あこれ書かなきゃって言って感想をそのままここに、書いて貼ってるんですよ。一番最初のページに。やばいですね。嬉しすぎる。でこういう風にこのメモをどんどん貯めていくと、何かこうラジオで喋りたいことがある時とか日記のなんか種作りみたいな。めっちゃいいですね。見返すとすごい楽しくってっていうので、あともう付箋も一緒に持ち歩けるっていうのがすごい。このサイズいいですね。このサイズめっちゃいいんです。なんかでかいとちょっとなんか入らないなとか重いなって時にありますもんね。あるんですけど、このサイズだったらすごくコンパクトに今欲しいものが全部まとまるので、めちゃめちゃいいです。いやー可愛い、はい、でもこのサイズあるの私知らなかったです、意外と知られてないかもしれないですね。あとこれちっちゃいと何したらいいんだろうってなるんですけど、こういう風に私はなるほど、読書メモに。でも本好きな人いいですね。これめちゃめちゃおすすめです。可愛い。さっきの付箋が、はい、これなんです。ちょっとどこのか忘れちゃったんですけど、知らない。特定班よろしくお願いしますこの付箋がすごくよくって、これ自体が本のしおりになるんですね。あ、そういうことか。本にそのままこう挟んで素敵置けるっていうタイプの付箋になっていて、なるほど。でその中でもここに書かれてるように、その好きな一行とか思い出したいとか、いいセリフみたいな、パッと見て分かるようになる。付箋いっぱい貼っててもこれなんで貼ったんだっけってなりがちじゃないですか。でもこれは好きな一行ですとか、それこそビジネス書とか、なんかハウトゥー本読んでて思い出したいのはここみたいなのがパッと見て分かるように付箋をつけれるので、これは結構重宝していて。てかやっぱ紹介上手ですね。もう全て買いたくなりますね。なんか本当にこう。ちょっと自分の YouTube をスクショ代わりに使います。本当に。読書家の方とか、それこそ三宅さんとかもすごい使いやすいものなんじゃないかなと。嬉しい。ちなみに一番使うのってどれとかありますか？好きな一行が圧倒的に減ってますね。やっぱここがやっぱ好きっていうのがね、いいですね。意外とセリフっていうのは小説読んでないと使わなかったりするので。確かにあんまりないかもしれない。好きな一行がやっぱどんどん減っていきます。素敵。知らなかった。すごいおすすめです。めっちゃいいですね。あと絶対持ち歩いてるのがこの筆箱ですね。筆箱、じゃじゃん。筆箱持ち歩いてるんですね。筆箱は持ち歩いてます。そのさっきのメモとかするようにですか？そうです。でペン一本でもいいんですけど、この筆箱がこのノートにこの裏にゴムがついてるので、このままこうやって引っ掛けられるところも結構気に入っていて。優秀。なるほど。そうなんです。なんか私はあんまりそんなにないんですけど、打ち合わせする時にこうノートとか何かを一緒に持って歩きたいっていう時にこうしとくとひとまとまりになるので、なるほど。すごく便利で。めっちゃいいですね。私あとカバンの中でバラってならないですもんね。そうなんです。絶対にこう場所が分かるっていうのが確かに安心感があっていいのと、このフロントのポッケに私定規を入れていて、定規だ、可愛い。レオレオニーの定規を入れてます。定規って何に使うんですか？定規は結構バレットジャーナルをやるので、その時に線を手でバッて引いてもいいんですけど、できるだけ綺麗に引いた方が気持ちがいい。なるほど、あれですよね。全部こうやるべきこと書いていって、やり終えたことをこう制服みたいなやつですね。バレットジャーナル。あとは結構英語の勉強をしたり今しているので、そういう時にやっぱ線を引く時に綺麗な方が見返した時に気持ちいいので、全然几帳面じゃないんです。解釈が一致みたいな気持ちで今。なので持ち歩いてますね。でも確かに定規ちょっとある方がね、なんか何かしら線引く時とかもじゃらっとならなかったりしますよね。それを思ってせっかく可愛いの見つけたので。可愛い。本に線引っ張ったりしますか？本は線引っ張るのやめたんです。あ、そうなんですね。昔はしてたんですけど。なんでとかあるんですか？なんでなんだろうな。でも誰かに貸したりとかするときにそれがノイズになるっていうことに気がついて、すごい配慮。なんかそれがしてある方が好きって言ってくれる人もいるんですけど、純粋にこの作品を
楽しんでもらいたい時、なんか悪口ではないんですよ。これはKindle で読む時ってなんかここの文章は何人の方が線を引きましたみたいなの出るじゃないですか。ありますね。やめて私は私の感性で行きたいのにみたいな、なんかここに私もマーク打たなきゃいけない気持ちになるじゃんみたいなめっちゃわかりますで思うタイプで、はい、それに気がついてからあ人に本を貸したりすることもあったりするので、線引くのやめようって、その代わり付箋をどんどん貼って付箋に書いてその時自分が何を思ったかっていうのを残しておくのはそっちに、貼っていく方がいいなって。なるほど。結構人と貸し借りとかしますか？最近増えましたね。こう友達とかご家族とかそういう、そう家族にも渡したり、あと共演者の方で本好きな方がすごくたくさんいるので、素敵。読んでみたいなしてますね。なんか結構こうエッセイの中とかだとこう共演者がいる中で一人こう現場で本読んでるとちょっとどうなんだろうって思うだろうか、どうなんだろうみたいなこと書かれてたんですけど、最近は結構本読まれてたりするんですか？最近はもちろん現場でも読みながら、なんて言ったらいいの、舞台の現場はあんまりその本を読むっていう時間がないので、確かに稽古ずっとされてたらそんな感じに、そうなんで本番への準備だったりとかがあるので、でもその時の会話の中で本の話が自然と出てきて、なるほどなるほど、それでみんなでこう貸し借りめっちゃいいですね。素敵で、パッッと紹介していきます。ペンは断然ジュースアップ派なんですよ。すごいこだわりが、断然ジュースアップで、本当は黒を使ってるんですけど、黒をこの間多分どっかの楽屋に置いてきちゃって、ありますよね、ペンのね、すごく悔やんでいます。あれがっていう、ジュースアップの 0.3 0.3なんだ、細いですね。細いのがいいんです。さっきもなんかしおりの字小さかったですもんね。小さめなんですかね。絶対に細いのが良くて、でそのジュースアップの、これディズニーコラボになってるんですけど、そういうの多色ボールペンも持ち歩くようにしてます。結構青とか赤とかも使いますか？使いますね。書き分けしたい時があるので。それはなんかこう自分の仕事のメモとかってことですか？っていうより勉強する時、なるほどなるほどにこう書き分けるので、この多色ボールペンは絶対にいります。必需品です。ボールペンめっちゃ持ってませんか？そんなことないですか？いや、あとこれもう一本。そうだ、あともう一個ペンは、これはでもフリクションはやっぱないと消したりすることできないと困るタイミングがあるじゃないですか。ゲラとかだとね、赤入れしたりとかね、いろいろ。なのでゲラの作業の時に絶対いるので、フリクションは持ってます。確かに本のね、原稿にこう赤入れする時とか大体ここやっぱいらないかもとかいう時ってこう消せないと困るんですよね。そうなんですよね。あとは素敵、これ万年筆ですごいずっと使ってるんです。多分本を出した時のお祝いにいただいたのかな。素敵。すごい作家っぽいと思って、でずっと使ってなかったんですけど、インクに興味を持ち始めて、で好きなインクを買ったので、これで朝ジャーナリング起きて自分の頭の中をバーッと書き出すんですけど、ジャーナリングする時はこのペンで絶対に書くっていう風に。朝じゃあ基本的に何かもの書いてからご飯食べたりしてるんですか？そうです。書くことから始めてます。すごい。何分ぐらい書いてるんですか？いやでも5分とか10分です。それは今思ってること、今日やるべきことみたいな。今思ってることを書いて、でその今思ってることの中からだんだんやっぱり自然と今日やらなければいけないことに変わっていくので面白いですね。でそのやらなければいけないと思ったことをバレットジャーナルに移してからスタート。几帳面。全然几帳面じゃないんです。毎日それ朝起きるじゃないですか。その机にこうまずはペン開いてノートとか開いて書いてるんですか？そうです。書いてやって、でもそうしないとスケジュール管理というか締め切りを管理できないんですね。できていると思います。なぜなら書き下ろし13万字がいけてるので。できてなかったんですよ。いや。それでちゃんとスケジュールを見て、これを今やらないと来週にこれが締め切りだから、今週中にとかっていう風にちゃんと自分のスケジュールを見て、ここなら書けるとか、ここで台本を覚えるとかってしていかないとパンクするってなって。てかいろんな仕事されてるから余計にこう自分で管理しないとってなりますもんね。そうですね。ちゃんとやらないといけないってやっと気づきました。いや偉い。それいつからやるようになったんですか？でもバレットジャーナルもジャーナリングも本当に去年の秋ぐらい。すごい。じゃあ初めて。
もともとそのタスク的にやらなければいけないことを書くっていうのをずっと続けてたんです。でそれがバレットジャーナルっていうやり方の名前があるんだって気づいたのが去年の秋ぐらいでした。なるほど。私本当にずっと思ってるんですけど、なんかタスク管理能力がすごいじゃないですか。本当になんかどうやってセリフを覚えて物書いて、なんか趣味のことやってっていうスケジュールと時間やってるんだろうってずっと思ってたので、でもやっぱちゃんとそれで書き出してるからできてる気がしますね。じゃないともうなんかパンクしちゃいますね。何をやっていいのかわからないみたいな。しかもなんかこうなんか例えばこうアニメとかにしてもなんかゲームとかにしろ解禁日があったりとか、なんか何が何やらってなったりしませんか？いろいろ追いかけてると。解禁日はあんまり覚えてない。それもマネージャーさんに全部教えてもらってます。すごい。でもタスク管理しませんか？タスク管理そうですね。私もだからなんか結構 Google カレンダーとかでやってるんですけど、忘れてやばいみたいなことって結構あるので、でも毎日やるといいんだなって思いました。あんまりじゃあ書くっていう方ではない。書くっていうのでタスク管理はなんかあんまり昔してたんですけど、なんか結局書くこと忘れるわっていうことに気づいて、だから全部スマホに入れるようになりました。逆にスマホ触っちゃうとそこからスマホ触り続けちゃうので、なるほどなるほど、それもわかります。あちらに行っていただいてっていうなるほどことしてますね。デジタルデトックスとしての文房具がいいですね。でこれも筆箱に入れてます。可愛い。これ何ですか？これ何だと思います？知ってるかもしれない。いや何も知らない気がします。クリップかと思いきやハサミみたいなハテナって思いながら。クリップなんですけど変形するんですね。はい。こうやって変形してでここがクリップになってるので、本とかなるほど、バチンとこう止めるってことですよね。こう止めるってことですよね。ありがとうございます。バチンって止めるとこのまま開いて置いておけるので、すごい便利。それこそその参考書とか読んだりとか、そのレシピの本とか読むときにこれがあると結構便利で、めっちゃ便利。で今その英語のお勉強を実は頑張っていて、その参考書を開くときにこれをバチンってしといて使ってます。めっちゃいいですね。てかこういうのってちょっとかさばって家に置いてたりするから、こういう形のねやつってこれいうのあるんだ。家にはやっぱ家用のクリップがあるんですけど、この筆箱に入るサイズっていうのがめちゃくちゃいいなと思って。これなんてクリップですか？これなんてクリップですかね。調べたら国用って書いてあります。国用さんよろしくお願いします。メイドインタイランド。キャンパス。国用のキャンパスのクリップって調べたらきっと出てきます。グレー好きなんですか？確かにグレーのものが多いですね。なんかグレーで統一されてるのでお好きなのかなと思ったり。たまたまなんですね。そんななんかおしめの色か何かかと思いきや、全然推しの色は水色なんです。そうですよね。はい、そうですよねって分かってきもいですね。はい。であとは文房具的なことで言うと。もうでもノートとかになっちゃうかもしれない。ノートもぜひ。ノートの前にブックカバーで合ってます？日本語。合ってます。ブックカバーです。ブックカバーこれをすごくおすすめしたいです。これ半透明のブックカバーで、これもどこのだったんだろう。すごいでも赤いのが可愛いステッチが。書映を楽しむための書映好きさんのために作られたブックカバーっていうその大文句で、なのでこの半透明のカバーでその表紙は見えつつも本はしっかり保護してくれるっていうのがすごくいいコンセプトの商品だなと思って、でこのカラーがこのちょっとホワイトとあとグレーブラックみたいな色のものがあって、でホワイトを選ぶとここのステッチとこのしおりのカラーが結構種類があって、それがこの赤色が可愛いなと思ったので。可愛い。あとなんかこのサイズなのいいですね。結構その文庫本のサイズとかが多いじゃないですか。でも単行本で読むことも多いから、あんまり私ブックカバーって思ってたので、このサイズいいですね。そうなんです。この単行本サイズがあるのがめちゃくちゃやっぱりいいなと思ってめちゃくちゃいい。これは愛用してます。そうじゃないともう表紙がもうビリビリになっていくので。そうなんですよね。帯とかねベリってなりませんか？カバンの中でくしゃくしゃってして。すごい可愛い。でもなんか後ろに
ポッケがついてるんですよ実はここに。すごいで本当だ。ここに私がこう今使ってるしおりなんですけど、こしおりのしおりを入れて、入るかな入るかな、頑張って。これサイズが合わないかもしれないな。かわいい。サイズが合わなかった。こっちにしよう。もうすごいしおり何種類も持っしおりがてらっしゃって。何種類かあるんですけど、こうやって素敵。しおりを入れておいたり、しかもあれも付箋も貼られて、すごい。どこにでも付箋を貼っあてるんですよ。りとあらゆるところに付箋をやっぱすぐマークしたくなっちゃう。常に使うからはい。いいですね。こうやってセットしておくとノートを出さずとも後ろに行けばすぐ付箋が素晴らしい。なので付箋じゃないよ、しおりも入れられるし、ちゃんとこのスピンもついてるので、ね、スピンかわいい赤色なすごくの。おすすめなものです。すごい赤なんか似合いますね、赤と白のやつが。カバーはあんまりかけない派ですか？カバーね全然かけてなくて、だからこれいいなって思いました。この見えるのがいいですそうよね。そうそうそうかけると何読んでるかそうなんですよね。自分で分かんなくなりますよね。そうなんですよね。だからなんかこうあれなんかどこにやったカバーついてたみたいなことが本棚とかで散見されるので使ってなかったんですけど、これだと背拍子も見えるしめっちゃいいなって思いました。分かりやすくなるので、ね、本好きの皆さんぜひおすすめです。かわいい。あとはもう私のノート類というか、ノートそんな見せていただけるなんて見せられるところは本当に少ないんですけど、これはロルバーンの、フレキシブル、そうロルバーンフレキシブル。ロルバーンフレキシブル。普通のロルバーンってこれ全部リングになってるんですけど、このフレキシブルは中身が入れ替えれるんですよ。なのでパカッとなるやつですね。そうです。でもパカじゃないんですよ。ここのリングはそのままなんですけど、ここをペリペリペリって外せるので、これは私お仕事用に使ってるんですけど、この小説のネタとかバーって書いて、例えばその起承転結とかでいろいろ場面を組み替えたりする時もこれを使うとすぐに組み替えれるので、なるほど、めちゃくちゃ便利だったり、この紙に書いてれば自分の好きなところに好きなようにこうやって簡単に戻せるので、確かにすごくめっちゃいいですね。仕事用ノートとして私は重宝しております。小説のネタとかっていつ思いつくんですか？でもこうやって人と話してる時とかに、今のなんか考え方とか言葉すごく引っかかる、面白いみたいな、なるほど、何かこれを使って小説を書きたい、すごいって思ったりします。それからその起承転結とかキャラクターとか考えていくんですか？キャラクターを割と最初に考えて主人公を、でも起承転結は結構書きながら考えて、点だけちょっと作っておいて、でそれを入れ替えたりとか、なるほど、全部無視して突っ走ったり、すごいしてます。なんか書いていく中で意外と変わってくるなとか思えたりするんですか？めちゃくちゃ変わりますね。そうなんだ。いつもその担当編集の方になんか次はこういう話になりますみたいな、しますって言ったのに、なんか全然バッドエンドになってたりとかします。次はハッピーエンドで書きますって言ったのに、上がったらもうすごいバッドエンドみたいな、言ってたのと違いますね、意外ということはありますね。つい書いちゃうシーンとかありますか？食べ物のシーンはやっぱり書きたくなっちゃいます。エッセイでもね、なんだっけ、この秘密の食べ物の時はもう一冊丸々食べ物でしたし、このろうそくの復帰するの時もすごくこう食べ物の描写がめっちゃなんか幸せそうでよかったですもんね。食べ物のことを書いてるのが一番楽しいです。ずっずと食べ物のこと書いてたい。なんか書き方とかこう書いていく中でこう変わってきたりしました？こうたくさん小説出されたりとかして。でもどう変わったのかわからないんですけど、今日たまたまその2冊目のエッセイの私だけの水槽をパッと開いて読んだ時に、なんか自分が書いたはずなのに、あれ自分の文章じゃないみたいな、不思議な感覚があって、それが今の自分がまたそこからさらに進歩してるという認識であったらいいなと思いながら、なんかちょっと不思議な
私の本当に文章かな。そうなんですね。まあでもなんかでも時間が経つとうん別の人のものみたいな感じになるんですかね。なるのかもしれないですね。読んでるとだんだん思い出してくるんですけど、なるほど。そうだそうだこういうことあったあったってなるんですけど、へーなんかちょっと文章の書き方というか向き合い方が2冊目から3冊目の間に変わってる感じがあるのかもしれないです。面白い。ちょっと読み比べても面白いかもしれないですね。そうですね方がね変わって、すごいじゃあお仕事用はい、の。のロール版です。はい、何かこうセリフを覚える時にも書いたりとかされるんですか？セリフはそうですね。書く時もあります。でももう見て覚える。もうとにかく読む。あ、声に出してすごい。読んでで読んでも覚えれなくなったら書いて、であとは録音します。録音、耳から耳から覚えて、すごい。相手のセリフだけ録音して、でそれでなんか一人で耳で覚えずっと芝居るんしたりしてだ。すごい。最終的に喋ってアウトプットなわけですもんね。そうなんです。でその面白い文字で相手のセリフを覚えていてもそれが音になって耳に馴染んでないとなんかこう何だったっけっていうノッキングっていうんですかね、違和感を感じるので、まずその相手のセリフも耳で鳴らしておくとすごいスムーズに言葉が出てくるっていうタイプです。私は音で覚える方ですね。それはね、面白い。パッて開いて覚えれる人はめちゃめちゃ羨ましいと思います。たまにそっか見て覚える方もいらっしゃるんですね。います。開いただけで大丈夫っていうのが羨ましいなって思います。それないでもすごい。あとこれ手帳ですか？はい、最後2冊はほぼ日手帳の使ってるものの一部を持ってきました。一部を持ってきました。さまざまなほぼ日手帳が。そうですね。あとここにあれだ。5年手帳と大きい5年手帳とあとジャーナリングの用の本のサイズの大量ノート使い。大量ノート使いです。何書いてらっしゃるんですか手帳には？そのジャーナリングは朝思い浮かんだことで、これがバレットジャーナルでその毎日のタスクとスケジュール管理をしていて、でこっちのムーミンの普通のサイズのものはその日あったこと何でも、じゃあ日記的なちょっとそうです、メモ的な日記的な感じで使っていて、もう一個の5年日記は日記の中でもいいことしか書かないっていう面白い。風にして、だからこっちはもう嫌なこととかめっちゃ書いてますもう最悪みたいな、もう本当についてないとかうまくいかなかったとか、楽しいことももちろん書いてるんですけど、その5年日記は見返した時にやっぱ幸せな気持ちになりたいなるほどって思って、いいことをじゃあ残すためになんかその毎年の幸せの貯金が溜まっていくようにしたいと思ったので、できる限りいいこと、楽しかったこと、嬉しかったこと、一緒にしてもらったことっていうのを書くようにしてます。こっちはじゃあもう捨てちゃうんですか？書き終わった後ですか？はい、1年間終わった後取っておきます。取っておくんですね。読み返したりすることありますか？読み返します。すっごい面白いね。でも記録間ですよね。記録間ですね。本当に。そうですよね。でもそれがデジタル管理できないっていうもどかしさがあります。でもなんかその大量にノートじゃ家にあることになりません？大量にあります。ありますよね。はい、どうされてるんですか管理は？過去の分はでもこんなにノート使い始めたのも本当にここ最近で、なるほど。それまでは毎年1冊か2冊の手帳を使ってたので、あとはネタ帳ノートみたいな、それはなんていうんですか、引き出しの中に全部バーッと5年分ぐらいはあるのかな、引っ張り出してきて読むとすっごい面白い。本当にしょうもないことで悩んでたんだなとか。いやでもありますよね。私も日記つけるの好きなんですけど、なんか昔それこそほぼ日手帳使ってて、そしたらもうなんかダメだ、人に見られたら死ぬものがこんなにあってはいけないと思うようになってデジタル化したんですよ。でもう死ぬ時に絶対消せるようにしようと思って、でもなんか読み返してるとなんか今と同じことを5年前にも悩んでいるみたいな感じになったりとかもするんですけど、読み返してたら意外と変わっているって思ったりする派ですか？思ったりします。笑えてるってことはもうその悩みは捨てれてるってことだから、すごい面白いなと思いますし、やっぱその年代にしか感じれない感覚逆にねってあるなって思って、やっぱりその25歳の自分が悩んでるのと今34の自分が悩んでるものって全く違うと思うので、その見えてる景色が違うっていうのを楽しめたり、あとはエッセイを書いた時に、記憶力が本当に悪いんです。だからあれ何だったっけってなった時に、
メインの部分は覚えてるんだけど、それに肉付けするものが足りない時に開いてブワーって探して、そうだそうだこれだこれだって言って書き出したり。なるほど。でも確かになんかエッセイとか、私もなんか書評書いたりエッセイ書いたりするときに割とその日記で書いたことって覚えられてたりとか、あと見返せるからいいなって思うんですけど、ちょっとネタ帳代わりにもなるって感じなんですね。そうですね。そう、できるだけ頼りたくはないけれどもネタ帳人への悪口を書いてたりするんですか？人への悪口はあんまりないかもしれない。でも本当悪口というよりなんか悩みなんて理不尽なんだみたいな書き方ですね。すごいあんな理不尽なことをされたみたいな。素敵。でも結局私が悪かったのかなみたいな。考え方が素晴らしい。でどう対処すべきだったのかみたいなのを書いてあることが多いですね。でもなんかすごいメモをいっぱい取られてるからなんかいいですね。やっぱこう物書く人って私記録魔な人多いなと思ったりするんですけど、はい、そこから大量のアウトプットが出るんだなって思います。いろい本当にろ書いております。そう忘れてたんです。この巾着の中があることを。巾着、はい、巾着の中があって、巾着このほぼ日手帳をデコってるっていうほどでもないんですけど、こういう感じでめっちゃ可愛い。シールを先に貼っておくようにしてるんですね。そうすると使う時に自分が楽しくなるので。じゃあ先取りして貼ってるんですね。そうなんです。でこれ使ってるのがとっても可愛いマスキングテープです。この切った可愛い。初めて知りました。本当ですか？はい、これがこれカードケースサイズで、素敵。いろんなマスキングテープがセットされてるんですよ。可愛すぎる。でこれをもう先に貼ってセットしておくっていうのが可愛い。お決まりに。しかもこの柄がめっちゃいいですね。柄がもう一個一個可愛くてめちゃくちゃ可愛い。そうなんですね。なんか人に何かメモ書き渡す時とかもこういうのペタって貼っておくだけで、とても良い。可愛くなるので、これがすごくお気に入りで、でその手帳を作る時にもまた他に使ってるのが、すごい大量のこれ何ですか？これはデコラッシュっていう大量のデコラッシュがこれでも使っちゃってなくなったのもあるんですけど、可愛い。これがすっごい可愛くって、要はなんていうんですか、こうやってピーってやれるやつってことです。ピーって何も言えてないですけど、こうやってね、修正器みたいな修正テープの原理を利用してて、どれがいいですか？どの絵柄がいいですか？いいですか？じゃあこのなんかムーミンのニョロニョロで、ニョロニョロも可愛いですよ。ちょっと逆側なんですけど、こうやって簡単に可愛い。めちゃめちゃそんな可愛すぎる。簡単に弾けるので可愛い。すっごい可愛いんです。知らなかった。これ買います。めちゃくちゃ可愛いですね。てか長ければ長いほど可愛いみたいな。長いほど可愛いですね。素敵。いろんな種類があるので、これを集めて楽しんでいて、なんかテープ貼るの大変だけど、このテープぐらいならビーって弾けるみたいなところとかにビビビビビ弾いたりとかしてやってます。素敵。初めて知りました。デコラッシュです。デコラッシュ。以上が私のお気に入り文房具たちです。めちゃめちゃ持ってきちゃった。情報量がすごい。ありがとうございます。本当に情報量がすごい。何点とかにすればよかったです。いやもうすごい、なんかでも全てにおいてやっぱこだわりがなんかあるのがすごいよくわかります。はい。なんか生活にこだわりがありますよね。あるんです。書くことにこだわりがあるのかもしれないです。なるほど。書くこと以外はもう本当に何のこだわりもない。でもなんかすごいこうなんていうんですか、文字書くことのその今のアイテムとか見てるとすごい大事にされてるんだなって感じがします。ありがとうございます。嬉しい。ちょっと皆さんもうたくさん買いたくなったのではって感じなんですけど、いろいろ持ってきてしまって、嬉しいです。ありがとうございます。編集が大変かな。いやめちゃめちゃ嬉しいです。ちょっと本当に本当ありがとうございます。ありがとうございます。ぜひエッセイの本も読んでいただけたらと思いますし、その他もなんかこう告知したいこととかあったらぜひ。NHK 俳句にレギュラーで
選が決まりまして、マジでずっと見ます。ありがとうございます。はい、私が出るのは第2週目なんですね。でも昔番組で俳句を作る機会があって、その時に本当に俳句のハの字もわからない私が、学校の授業でしかやったことない私が作った俳句が才能なしって言われたんですね。でその才能なしの辛すぎる人間が NHK 俳句のレギュラーになれるなんてなんて夢があるんだって思いながら。ということはどんな人も初心者の人も今から俳句を始められると、私と一緒に俳句を始めませんか？NHK 俳句めっちゃ楽しみです。超見ます。嬉しいです。NHK 俳句とかね、NHK 短歌いい番組なんですよね。いい番組なんですよね。なのですごいめっちゃ楽しみが増えました。嬉しいです。嬉しい。ぜひよろしくお願いします。ぜひぜひぜひ今日はちょっともう三宅の夢を叶えたのかスペシャルみたいな感じになってきてしまったんですけど、本当に可愛いですね。いえいえ、そのありがとうございます。最後に言ってしまう。でも三宅さんにずっとなんかお会いしたかったので。ありがとうございます。もうちょっと自分がキモすぎて本当にあれなんですけれども、本当にでもすごい嬉しかったです。ありがとうございます。またぜひちょっと本の話などもまたぜひさせてください。ぜひぜひよろしくお願いします。ありがとうございます。というわけでぜひろうそくを吹き消す瞬間、角川さんから出ております。もうなんかエッセイの一編一編もすごい短いので、なんか隙間時間に読むのにもすごいいいですし、あとなんか本当になんかちょっと生活のこれうまくいかなかったこととか、なんかあるいはなんか家族にこれ言っちゃったとか、なんかそういう瞬間も全部すごいなんかね、すくい上げてくれる感じの、本当になんか誰が読んでもなんかこういう瞬間ってあるよなって思うような本当にエッセイだったので、ちょっとこうなんかこうSNS を見すぎて、でもなんか本読みたいけどちょっと大掛かりな小説とか厳しいかもみたいな時とか、あるいはなんかちょっと本読みたいけど何読もうかなっていう方とかにもぜひ読んでもらえたらと思っております。エッセイは本当にちょうどいいですよね。何か読みたいっていう時に。めっちゃわかります。なんかエッセイってあと読んでる時に独特の多幸感ありますよね。なんですかね、秘密を共有してもらえてる感覚なんですかね。そうかもしれない。なんかその人のこんな生活の話ってあんまり聞かなかったなって思うようなことがね書かれてたりとかするので、そこがすごい嬉しいなって思います。ありがとうございます。ぜひぜひ読んでもらえたらと思います。で本当ありがとうございました。チャンネル登録といいねとコメントでは皆さん思いを綴ってください。というわけでありがとうございました。ありがとうございました。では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 。